ジェネスの上滝です。今日はショートボブのスタイルでネイプを少し短くして丸みを持たしつつフォワードに流れるようなスタイルを作っていきます。ラウンド気味にスライスを取ってま少し1センチぐらいは被る形でグラデーションを入れていきます。ちょうど頬骨にヒットするあたりで、これであとサイドの長さと合わせていきます。ここら辺はつむじがあるので長さを見ながらオーバーダイレクションでたまるポイントはしっかりと毛量調節を行います。表の毛を切らないように裏側を出してから JS のメンズ特化したワックスカールエマルジョンタイプでちょっとハードめなまあ軽い流れとちょっと毛先のシャープさと毛束感を生かしていきました。まあ、セットしやすいスタイルになったと思います。